皆さんこんにちは。日本第一党、日本第一党でございます。日本第一党の党名覚えていただきたいので、日本第一党たくさん言わせてください。日本第一党は日本で唯一日本人のための政党として立ち上がりました。この日本で日本人が一番優遇されなければならない、そう言っているのは日本第一党ただ一つでございます。皆さん気がついてください。今生活どうですか？給料上がってないけど税金上がる。そして今の物価高です。日本人のための施策ほとんどしてないじゃないですか。日本人全員に給付すると自民党政権言ってますか？所得制限かけたり年齢制限かけたり全国民を救おうなんてしてませんよ。この税金を上げたのも自民党政権、今の政府じゃないですか。皆さんの生活が苦しくなっている、皆さんの所得が減っている、これずっと自民党政権ですよ。もう変えなければいけない、そう思い日本第一党は立ち上がりました。国民のための政治が必要です。日本第一党は消費税を廃止いたします。そして所得税2年間免除、皆さんが使えるお金を手元に残せる、もしくは消費するお金を増やす、それによってまた皆さんが消費をする、消費をすると会社企業がまた売り上げを伸ばす、そうすると皆さんの賃金に返ってくるんです。これを行い、景気の底上げをし、国内にお金を回す、回り回って皆さんの手元にお金が回ってくるんです。経済対策、消費税を廃止しなければなりません。消費税廃止、所得税2年間の免除です。